重要なのは真実ではなく。あなたは一緒に踊りませんか。右に回って、次は左に。だんだん慣れてきましたね。あなたに私の何がわかる。残酷な真実こそ最も鋭い矛先となるのです。生きるって苦しいですよね。ここがあなたの楽園です。怖がらないで、竜の角に誓って断崖する。つまらない演技は一旦やめてあげなさい。どうせあなた様の心臓は私のものなのですよね。この程度なの。そろそろ飽きてきたんだけど、遊びはもう終わりにしようか。さあさあ、私の手を挟んでください。私が許してくれる。情けは必要ありません。受け止めてみなさい。
程度だ。程度。揺れなせ。この程度の嘘だ。無臭は面だけの存在だ。倒れてやさまし。私たちにぴったりな曲は行くのです。待ちなさい。虫けらに礼儀はいらない。あなたの私の何が分かる。掴んで。好きだらけです。私に任せなさい。私の命を引き継ぐ。こんなところで倒れるわけには。生きるって苦しいですよね。ここがあなたの楽園です。キャピン、どうしてここに。別れを悲しまないでちょうだい。全部あなたのためのことなの。どうだこの生意気野郎。この野郎、しまった。まだ間に合う。この程度。命乞いでもしていたらどうだ。出たの。俺は俺の道を行くだけだ。全てを消し去る。無欠なる世界のために。こういうの。この程度。これからですよ。はいよ。そう出たの。なんだビビってんのか。礼儀を叩き込んでやるぜ。マイル。僕の餌になろうとでも。はっ。痛えだろ。相手があなたでも手加減はしない前に。おい、死ぬだろ。あいつらに何て言われるか。怖いな。諦めろ。これで終わらせる。どっちが上か教えてやるよ。そんじゃ暴れてみるか。しばらく見ないうちに。こんなに。つまらない演技は一旦やめておこう。私だって。お姉ちゃん。どうして。もうどこにも行けなくしてあげる。そう出たの。よっ。程度。少子千万。ハハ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 ハ。次は左に。だんだん慣れてきましたね。ガラキなんだよ。誓いの言葉通り添い遂げましょう。死が二人分かつ。戦う相手を間違えてるぜ。話にならねえな。虫けらに礼儀はいらないな。死にてえだろ。おい、悪縁を断ち切る。こんちくしょう。私が怖いです。私の手を。つまらないおもちゃはいらないな。さあ私の手を掴んでください。こっち。この程度。俺が上っ面だけの正義ですね。この程度の。そう出たの。一緒に踊りませんか。どこへ行くのです。めんどくせえ。この程度なの。死なさい。この野郎。なんだビビってんのか。この悟空様を侮った小僧が。
情けは必要ありませんね。受け止めてみなさい。そんな聞きません。今は雑魚だけど仕方ないね。この程度の実力で僕に歯向かうの。生きるって苦しいですよね。ここがあなたの楽園です。悪縁を断ち切る平和のためなら喜んで悪となってあげましょう。大人の言うことはちゃんと聞いておかないと。私たちにぴったりな曲ですね。あなたがここに来たのは必然、運命の導きなのです。お手並み拝見といこうか。なんだビビってんのか。話にならねえな。僕の餌になろうとでも、うん、情けは必要ありませんね。私が怖いですか。さすがに驚えず。そんな程度それ逃げたの。始末しろ。上っ面だけの正義ですね。このさあどこへ行くのしなきゃ。情けねえな。どっちが上か教えてやるよ。よしけら見て踏みつぶされろ。あなたがここに来たのは必然、運命の導きなのです。悪縁を断ち切ると平和のためなら喜んで悪となってあげましょう。私のとっておき見てみたい。怪我しても知らないよ。この野郎。あなたさえこの瞬間を決して忘れられないでしょう。お見事やりますわ。ガラキなんだよ。これからですよ。チャンスだな。そう出たの。当人の鬼ってご存知ですか。お茶が冷めてしまいますわ。秋風に舞う落ち葉のごとく散りなさい。なんだ厳しくてんのか。そんじゃ暴れてみるか。聞きません。情けは必要ありません。私が怖いですか。どこへ行くのですか。そんなあなたに私の何がわかる。やるね。気合を入れていきましょう。あとは生き残った者としてここでなすべきことをします。上っ面だけの正義です。受け止めてみる。どうして踊りの続きが